なるほどね。タフじゃなかったか。あやめちゃんほどタフじゃないんだ。あやめちゃんが強すぎるんだよな、ムキムキすぎるよな、でも。あやめちゃん。3回くらい食らって、やっと死ぬからな。やっと死ぬし、突き落とされても生きてるからな。うん。結構タイミング難しい。あ、今いけんじゃない？走って行けば。そうかも。あ、いけるいけるいける。まぶすいけど、はめ込む？いけるか？はめ込んで、走って逃げよう、一旦。しあげ走って逃げる。はめ込むだけはめ込んで、一回、ね、あの、扉の方まで帰ればいいんじゃないかな。ゴリ押しすぎる。抵抗する手段ないからね、こっち。ね。あやめちゃんみたいにゴリラ消し去ることできないから。そう、ナイフ持ってたらな。そう考えたら強すぎたか、あやめちゃんが。そう。あ、いけそうかな。振り向かないと信じて。バレてます。バレましたね。これ一回、え、どうするべきだ。ちょっと待てよ。ちょっとな、難しいっちゃ、難しいかもしれない。うん。あ、行こう。いけるいける。うん、もうはめちゃおう。はめちゃおう。いっちゃおう、いっちゃおう。今しかない、今しかない。ああ。慌てるな、慌てるな。よし、今、今、今。いける、いけるね。おお、セーブじゃん。やった。これ帰り道大変だから、みたいな感じですか？ああ、そこ開くんだ。なるほど。そっちから出たいね。うん。あとはこれをはめれば。え、どうやって行くんだっけ？上側から階段上がれるから。うんうん、あ、そうかそうか。とりあえず、下のあいつを、なんとかして巻かなきゃいけない。あぶねえ。上のやつが結構厄介そうだから。そうね。あいつが左側行ったら、うん、右側か。右側に向いたら、うん、左の一個下の通路、通って、うん、真ん中から右に向かう感じでいいと思うけどな。ああ。めっちゃ振り向くじゃん。タイミングがな。で、多分引き返すから。うん。で、後ろ通って、左下。で、右。まっすぐだね。抜けれると思う。うん。で、今上にいるから走っていける。走っていける。大丈夫？下、うん、下行ける。うわ、飛んできた！あ、危ない！あ、来た！あいつ来た！走って逃げて！走って逃げて！え、ちょっと待って！あいつらもいる！あいつらもいる！そっちだ、そっちだね！無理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 ！いけるいけるいける！下下下下！うわ！いけいけいけ！内鍵開けた！ロッカーとか、ロッカーとか！あ、よかった！あ、でも！あ、どうやって移動させたん？すごい！ムキムキじゃない？カジマのバカ力から？これで大丈夫のはず。まあ、人間入ってるからな。うん。ムキムキすぎる、だとしても。確かに。で、石板はめるんだ。うん。はい、はめた。カジマのバカ力すげえ。強すぎる。で、ここが開くと。黄色の扉のところも開いた？え？黄色の扉？下さ、もうないじゃん。あ、ほんとだ！でも鍵、鍵かかってんじゃない？あ、鍵かかってそうだな。あ、てか触れないわ。じゃあ、もう一個のやつはめたら扉自体が開くんかな？うん、そうかも。え？開けた音聞こえたな。戻ってみる？一回。あ。あ、開けられてる。やったねー。研究員の衣装。ようやく地下から逃げ込んできたが、どうやら潮時らしい。お父さんお母さんごめんなさい。一足先に行かせてもらいます。今思うと悔やむことばかりだ。あんな研究に付き合うんじゃなかった。だが、当時は欲が出てきてしまった。あの少女とウイルスを利用すれば、莫大の富が手に入る。うまくいけば、自在に力をコントロールできる。生物兵器として、軍に売り込むことだって可能だろう。バカなことを考えたものだ。桜子ちゃんのことかな？ことかな、うん、それにしても、石井先生はどうしてこんなことを？少女を利用して、さらなる研究を進めることに対し、石井先生は強く反対した。金と手柄を独り占めする気だと思っていたが。そこに関しては反対なんだ。なんでだろう。愛子ちゃんのこと。利用の仕方が違うのかな。あとか、
逆に交代できた桜子ちゃんはあいつに指示できるみたいなさ。あー、え、なんかそういうのもありそうじゃない。連れてかれちゃってたけどね。リモコンにしようとしてんじゃない。おーっと、あー、時計はしたね。解けました、解けましたね、うん、楽しい、これが一番楽しい。何も怖くないしな。そう、これやってる時がもう一番ニッコニコよ。唯一の娯楽。娯楽。ビデオテープ。VHS。手に入れたが、どこで見れるんだろうね。左に今んとこ見るとこなかったもんな。そうだね。あ、内鍵開けた。あ、これであれか。長野ね。そうだね。厨房に。伝言メモ見た。ここはもう行った。まあ、ぐるっと回ってこれはするから。そうだね。あれ？下進んでいいんじゃない？ああ！あら。帰ってったね。バイバーイ。そこ行かなきゃいけないかもしんないな、普通に。あれ？右のコウモリのところって開けたっけ？開けて、あれ？あれ？あ、これが、あれだ、あの。ああ、そっかそっかそっか。お姉ちゃんのやつか。で、行けなくなってる。じゃないわ。ここあれだ。ここではしご手に入れたんだ。あ、そっかそっかそっか。そうだ。どれだけか。じゃあ、追いかけた方がいいのかな、さっきの。そうなる。あ、行けない。そう、行けなくなってたよ。そっか。ここだって探索してないもんね。探索する前に追いかけられてたからさ。そうだね。確かに。いっぱいいたもんな。あ、あ、流せんじゃん。ビデオデッキだ。これなんなまず。洋画かな。全部見たい。いや、気になるな普通に。ねえ、何の会話してんだろう。当てれこしたらこれに。あなたにずっと言いたかったことがあるの。なんだい、話してごらんよ。何でも聞くさ。だがこれだけは約束してくれ。その前に膝から降りてくれ。ここから移動したいのは山々なんだけど、ただちょっともう今体が動かなくて。麻痺してるのか。あなたのことがずっと口臭いなと思ってたわ。信じられない。これ口が臭かったなんて。使うんかこれ。使わないよ。いや使うかも。家族。いや多分使わないよっていうところまで使うんだろうな。最悪。石井義郎によるビデオ記録。はい、1997年7月18日、週末に二人で映画を見るのが習慣になった。うん、君が好きなロマンス映画、口臭いって言われてたから、ね、ロマンス映画。何度見ても君は目を閉じてまつげを濡らしていた、ね。あ、ここ感動シーンだったんだ。笑う映画じゃなかった。優しい人なんだと思った。きっと、生まれてくる子供もそうなんだろう。髪色違うけど髪型一緒だからやっぱこの人奥さんなんだろうな。そうだね、うん、お、愛子ちゃん。あ、京子と愛子。2001年10月12日京子と愛子と公園へ。こうして家族3人で同じ景色を楽しめる日が来たこと、君もそれを楽しめる年になったこと、何よりも嬉しい。ツインテールだ。世の中は面白い。そのことを知ってほしい。春は桜、夏はひまわり、秋は紅葉、冬は雪景色。来年もいろんな景色を君と一緒に見て回りたい。ああ、やっぱり首かしげた愛子ちゃん。角度がちょっとうんちょこちょこちょこ。ゴー皆川好きだったんだろうね、愛子ちゃんね。多分ね、めちゃくちゃ好きだったんだろうな。2002年6月4日、京子の影響で絵画を始めた。ああ、これ描いたのやっぱ、吉郎さんか。最初のモデルは、もちろん、愛子、君だ。キャッ。どうした？やっ
が虫に刺されちゃったみたい。何気ない日々のすべてが幸せに思えた。虫なのかね。虫に刺されちゃった。ああ。体液感染かな。かもね、これ。私のせいよ。私が外で絵を描こうと言ったばかりに、あの虫刺されが原因で、アイコはウイルスに。なんとかする。大丈夫。さあ、こっちへおいで。顔を上げて。君のせいじゃない。一人夫婦やってもらっちゃった。俺、最初女やってたしなと思って。そうそうそう。やるしかなかったわ、うん。研究に進展なし。一体どうすればウイルスを制御できる？とうとうアイコを救えなかった。しかし、もう後戻りできない。もし私が倒れたら、あとは、これを見た君たち、研究員が引き継いでくれ。ライオンの剥製の土台に小さな隙間がある。そこにこのビデオテープを差し込むんだ。ほう。そうすれば、地下に行くための。あ。石板が手に入るんだ。だね。臭いだって。まだ言ってる。ひどいこと言わないでくれよ。これは、この館で行って、ウイルス研究の過程に何が。それに京子と呼ばれていた女性、もしかして。あ。そう。私よ。吉郎は、彼は、愛子のウイルス感染をきっかけに、ウイルス治療薬の研究に没頭した。無関係な人を使った、非道な研究。それを知った私は、彼を受け入れることができなかった。うん、もともとは、いいことをしようとしてたは、してたけど、うん、やり方が違ったんだね。そうだね。しかも多分、誰も許可なんてしないだろうから、誘拐してきてたんだろうから。うん。独自にやってた研究なんだろうな。うん。惨めなものね。あんなに恨んで、私が捨てたはずなのに。でも、何もないよりは、幸せだったのかもしれない。憎んでかさっき、うん、久しぶりに来てみたらこの有様、あの人に何があったのかを知りたい。もしあの人が化け物を作ったのなら、あの人を止めなきゃいけない。黒幕って疑ってごめんなさい。そうでしたか。黙っていてごめんなさい。あの出来事を現実だと認めて言葉にしてしまったら、記憶の中の優しく微笑む夫の顔を、すべてを失ってしまう気がして。お気持ちお察しします。現実逃避したかったんだろうな。こんなもう非現実的なこと認めたくないだろう。目的は違えど目指す場所は同じ、うん、協力しましょう。ちゃんと役に立ってくれるんだよね。謎解いてくれるんだよね。ね。ライオンの剥製、そこに何かある。行く？ついていけばいいですか？そうだね。の前にちょっとセーブをさせてほしい。何か、何かあれば盾にすればいいから。確かにね。自分が生き残ることを第一にね。ライオンの剥製ってどうだっけ？ここから、左側から回ってた方がいいかな。こう。かな？うん。うわ、いやー、本が落ちたよ。落ちたけど同じ、ん？少女の日記。多分さっきは本棚調べたんじゃないかな。そっか。2002年5月28日。ライオンの剥製に触ろうとしたら、お父さんに叱られた。他のものを触っても怒らないのに、変なの。はい。2002年6月4日。お父さんが私の絵を描いてくれた。楽しかったけど、蚊が多くて腕は刺されちゃった。今度は虫が少ない季節にしよう。うん、2002年6月9日。虫刺されの跡がまだ治らない。日に日に大きくなっている気がする。描いても描いても痒い。痒いマフラグ？2002年
6月15日。あ、漢字書ける。ほんとだ。ようになってる。お父さんに虫刺されを見せたら、すぐ地下の研究所に連れて行かれた。注射を打たれたけど、まだ痒いのは治らない。あ。2002年6月16日。夜、寝られない。暑くて、痒い。顔が、腫れて、苦しい。息、できな。あいこちゃん何も悪くねえのにな。だし、お父さんはあいこちゃん救おうと思って治療薬作ってたのにな。そうだよ、幸せ三人家族だったはずなんだよな。そこに悪意とか誰が悪いとかそういったものは存在しなかったのに。辛すぎる。どこだっけ。引くに引けなくなったお父さんが先進めちゃったのは悪いけど。まあね、黙ってたわけだもんね、嫁に。いや、そこじゃないよ。いや、セーブがしたくて。先進みたいやつとセーブしたいやつがある。あ、いた今出てきてたよ。出てきてたね。うん。え、戻。いない。いない。幻覚か。そっか。また幻覚見ちゃったか。あれ、ライオン？で、下じゃない？ライオンの剥製？あ、じゃあ左でいいのかな？メスライオンか。これ？あ、これか。ほう、あ、まず横向いてる。ビデオテープ入れた。お、あー、これあれだ。あー、うん、スイッチ。この配線どこかで。外だね。うん、お墓のところだね。そっか、こっちまだ行けてないしな、うん、私の知らないところでこんな仕掛けを作っていたなんて。ね、一緒に行こうよ。驚きね。ね、ほら、ここにいないで。出てこいよ。こっちよ。協力するって、言ったよね。言ったよね、ねえ。あなた無能じゃないってこと証明するって、言ったよね。証明しろよ、早く。行くか。行くか。あれ、外ってこっち？そっち、左だね。いそうだけどなぁ。ねえ、セーブしたかったなぁ。まあ、まあ、これぐらいはね。これぐらいはね。あ、レバーを倒す。の！え、どうやって配線繋いだん？ねえ、すげえ。感電よくしなかったな。ブレーキ管？これは、ブレーキ管。おお、お花。ああ、お花。花のブローチ。一緒に何か入ってる。娘への手紙。愛子よ。個人宅に、納骨はできないというので、代わりに誕生日にあげた。花のブローチを収めることにするよ。ああ、愛おしい小さな花よ。摘み取られるにはまだつぼみだった。かけがえのない大切な日々。すべてがただ懐かしい。いや、苦しいね。お父さん。なんかね、悪いと言い切れない部分がちょっと出てきちゃうのよね。やってることはおかしいけど。やってることは良くないのは分かってんだけどさ。まあ、わからんでもないな、気持ちって、思っちゃう。あまりにもかわいそうすぎた。早っ。もう全部じゃん。あれ？でもどうだろう、もう地下に行くしさ。うん、結構終盤なんじゃないかな。確かに。あれ？いなくなって。あ、いるわ、左にいたわ。ここです。先に行きましょう。くぼみをブローチにはめた。ん？ん？ブローチをくぼみにはめた。あれ？くぼみ側から来てんじゃん。どうぞーって。鍵の開く音がした。セーブがあります。そこ入んのは先なんだ。ようこさん。女になった。あ、ほんとだ。きっとこの部屋に何かあるはずよ。どこかに手がかりがあるはず。この本調べたかったけどね。そうだね。奥。手がかりって、右じゃない絶対。右上の機械みたいなやつでしょ。そうね。この辺は金庫に関するメモ。大切な石板が、被験者や愛子の手に渡らないよう、特注の金庫にしまうことにした。あとは、あの柱時計を参照すること。時計の時間か。6時15分20分くらいじゃなかったっけ？ん？あ、違う。12時ぴったりになってる。あ、模様じゃないこれ。あ、模様？
変わった文字盤ねえだから、多分文字盤を見なきゃいけないんだと思う。確かに。で、今12時の方向を指してる、うん。3本線真ん中黒の右ちょんちょんにすればいいってことじゃない？三本線真ん中、ちょっと待って。いや、もう覚えてるから。覚えてる？うん、いいよ。ここ？うん。おお！これは、金庫。あ！はいはいはい。じゃあ、戻ってみましょう、ちゃんと。はい。ちゃんと見ましょう。っていうわけじゃなくて、その模様に対応してる。数か。そう、数字。そう、何時、3時、4時、5時みたいな。うん、うん。を、いなきゃいけないから、まあこれは、これが簡単にメモして、はい。置くんで、はい、あ、でもこれあれか。1は、これで、1と2で12で同じマークになってるね。そうだね。うん。11は、これの繰り返しだし、うん。そう考えたら覚えるの9まででいいんか。おー。なるほどね。賢っ。4、覚えた。OK。はーい。私何も覚えてない。ね。ん？9。で、これ真ん中2本は、あれ？でもこれ、あ、黒くなってんのか。黒くなってるから1。1。7。7。5。あれ違うって。あれ違う？これあれじゃね？シンプルにこの形の数、数えるんちゃう？いや、それは多分全部一個ずつ。あ、本当に？うん。え、この二重線のやつさ、1、2、3、4、5、5個ない？あ、そういうこと？そうじゃない？違うかな？でも、だとしたら、だとしたら、確かに。他のやつは一種類しかないからさ。あれ、ほんとじゃん。あ、9じゃなくて4か。9じゃなくて 4？ うん、4175だ。4175。上が、側が長いか。うん。4だ。おお。そこの数字が似てただけ。なるほど。開いた。石板の破片。解けよ、謎は。何にも、ただここに棒立ちしてた人だもん。石板、これでようやく。京子さん、石板です。これで。京子さん？これは、そんな。どうかしましたか？一体何が？いえ、何でもないわ。あ、見せてくれるんか？これは、ちゃんと協力しようとはしてくれてんだ。何？石井義郎の手記。愛子、昨夜も君の夢を見た。夢の中の君は笑顔だった。研究はついに佳境を迎えている。もうすぐ、もうすぐだ。義郎、被験体037。本日の経過観測。これ、桜子さんだね。これは、素晴らしい。完全に治っている。ついに実験が成功したんだ。ついに成功した。ようやくだ。ウイルス治療薬？そのためにこんな犠牲を？やむを得ないことだ。そのおかげで、ようやく成果が出たんだ。それが、今、人を犠牲にしていい理由になるっていうの？信じられないわ。これね。愛子が亡くなってから、すべてが変わったわ。うん、この手紙を残したと、うん。くそ、どうして。やり方が間違ってたんだよな。すべてが無駄だった。僕は孤独だった。どこにも希望はない。もう、
どうでもいい。娘に先立たれ、妻にも見放され、僕の孤独は決定づけられた。まあ、犯罪しちゃってるからね。救えないわな。うん、孤独は辛い。このまま生きていて、何か意味があるのだろうか。いっそ、僕も、このウイルスで。はぁ、あ。最初は死のうとしてたんじゃないのかな。そしたら。けど、適応か、また違う形に、不器になってしまった。不器説はあるね。あるね。自分自身に、ウイルスを投与した。そんな。じゃあ、あの化け物こそが、石井義郎、乗っ取りだ。乗り移っちゃった。なぜ死ねない、ウイルスが変質していたか。あるいは研究の中で何らかの体制ができていたか。最後まで思い通りにいかない人生だった。誰か、いつの日か、僕のことをそっと思い出してくれ。愛している。うわ、きつい。京子さん、私、どう言葉をかければいいか。そんな、じゃあ、私のせいで。落ち着いてください！京子さんのせいじゃない！でも、そう、そうね。ごめんなさい。さすがに、少し疲れたわ。先に行くわ。その石板を持って、ホールで会いましょう。京子さん、一人で行かないでダメだよ。死亡フラグ立てんなや。いやー、でも、フキに殺されることはないん、いや、忘れちゃってるかな、もう。いや、思い出しそうだけどな、ね、京子さん目の前にしたら。ね、思い出してくれよ。なんかさ、その人の扱い方とか、うん。その桜子ちゃんをすぐに殺さないところから、うん、何らかの意思はあるんじゃないかなって思っちゃうんだけど。そうだよね。やっぱ場所が。どうやって帰るんだって思ってるでしょ。うん、こっちから帰れるっけ？こっちから帰れない。帰れない。はず。だから、右側のまた図書室的なとこ通っていかなきゃ。あ、行けたかった気がする？ここですか？うん。もういないんじゃないかな？えぇ！あはぁ！なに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 嘘！えぇ！めちゃくちゃ安心してたわ。びっくりした！はぁ、戻るだけかぁって。はぁ。はぁ。走れ。走るしかなくなった。そうだね。今もう手ビクってなって離しちゃったもん、キーボード。理解できなかった、うん。あ。走れ。うわ、そこまっすぐでいい。危ねえ。下通れるから、ぶつからないように。さっきと同じルートだ。そうだ、危ねえ。うわ、いけるいけるいける。よけてよけて。ちょ。あ、大丈夫か？いけた？どこまで逃げてもキリがない。もうダメ。京子さん来るんじゃない？来て、京子さん、頼む。この音楽は。あ、京子さん。もう、こんなこと、終わりにしなきゃ。あ、たじろいでる。やっぱわかるんだ、うん、え、何を。早く、あなたは先へ。京子さんは。私は見届けないと、その責任がある。そんな。ここで死にたいの？
お姉さんを助けるんでしょ？お姉さんと外へ出て、そして、行きなさい。わかりました。どうかご無事で。ゆうちゃんセーブしないんだ。セーブしたかった。二人きりね。あなたとは違う形で再会したかった。あ、ああ。心中しちゃうんだ。京子さん、私は夢中で階段を駆け下り。読めなくなっちゃった感じ。私は夢中で階段を駆け下り、地下へと走った。暗闇の奥へと。また辞書やっちゃった。ありがとう。ありがとう、辞書。サンキュー辞書。はあ。ウイルス研究所。なんかここで、霧みたいな散布して綺麗にしましょうみたいなところが。ああ、なるほど。ここが地下研究所。まだありそうですね。ありそうですね。足跡いっぱいついてる。おかしいな。おかしいな。終わると思ってましたね。でもなんかあいつが往復した後って考えたら、まあ血はついててもおかしくないけど。そうだね。誰か研究員で悪さしてたやつがいたりした？ウイルスの諸症状。アルドビアウイルスの諸症状。第一段階。発病は突発的で、発熱、頭痛、筋肉痛などから、嘔吐、腹痛、消化不良などを、呈する。うん、第二段階。驚異的な筋肥大、出血、下血、うん。消化器官の収縮。そのため、摂取した野菜は消化前に排出される。第三段階。筋肥大による窒息、多臓器不全。この時点で感染者の 99% が死亡する。あー、そうだよね。愛子ちゃんも息できなくなって死んでた、ね。息できなくなってたね、うん。なるほど。だから多分この諸症状も起きなかったりすんのかな。ね、なんかパターン適用したら。そうかも。え、ある研究員の懺悔。大学で学んだ知識を活かせるというから。来てみたが、この施設は狂っている。石井先生の研究に対する姿勢は、ある種の変質だ、うん。恐ろしい人体実験までして、一体何を作り出そうというんだ。何度も諦めようと思ったが、愛する家族の顔が脳をよぎりできなかった。きっとこの先も、許してくれ。ああ。逃げられないんだ。そうね、一回加担してしまったら、そう同じか。人殺しに低下してるからな。そうだね。もう共犯だもんな。向こう側から施錠。いや、この部屋全部見たから、じゃあ違う部屋行こう。行こうか。行こうか。うわ、ああ。あ、いるじゃん。あれは、お姉ちゃん。お姉ちゃん、ねえ、ちゃんお姉ったら。もしかして、向こうからは見えてないの？マジックミ、え？え大丈夫それ。ダメ？まずい？まずいよ。まずいんじゃないかな、それ。ちょっとピーを入れとくか。それね、言わない方がいいと思う。ちょっとなかったことにしますわ。もう無理。もう無理だわ、俺。え、なんか、え、なになに？めり込んだ！めり込んだ、え、帰れない？ああ、帰れた。ああ、出れる。びっくりした。機械めり込んだ、今。もう、でも、それどころじゃないけどね。いや、大丈夫。ピーヨンで隠れてるから。なるほどね。これは、一体ここで何が？みんな小さな子供ばかり。ひどい。あ。いや、俺違う意味で怖くなっちゃったわ。え？違う意味？な、一体なんだ？え？な、向こうから見えないみたいって。うん。いいよ、進めて。ありがとう。
絶対に開けるな。死にたくなければ全ての情を捨てろ。あ、ウイルス蔓延してるからかな、中に。あー、助けてって、苦しいよって言ってても、開けちゃいけないんだ、うん。開けたら自分が感染するからっていう。うん。うわぁいるじゃん。襲ってくるやついいんじゃん。いるわ、研究員の指揮。夜が明けた。相変わらず、あたりは地獄だ。どうしてこんなことになってしまったんだ。体が徐々に動かなくなっていくのを感じる。例の斑点も出てきた。こんなことなら、研究に参加しなければよかった。この追いかけてくる奴ら全員研究員だったりする？もしかして。なんじゃないのかな？そうだ。奴らと同じになるくらいなら、意識のあるうちに自分で。死のうとした奴がさ、うん。生きるんじゃないの？なるほど。だってさ、結局、あれ？あれ、いなくなってる。いない。開かなくて諦めたかな。なんだよ、心割れてんじゃねえかよって。吉郎もさ、うん、死のうと思って注射したじゃん、自分に。そうだね。死んだ奴が、生き返っちゃうんじゃないの？はぁ。あ、換気分。奴らにこのバリケードを越えさせるな。もう俺たちもダメかもしれんが、奴らに食い殺されるよりはマシだ。明日は我が家のチビの誕生日なんだ。うんと遊んでやると決めたんだ。くそ。いやーもう。チビと遊べねえじゃん。絶対こうクソって書いてる時点でもうダメだったんだろうな。ダメなんだろうな。いるね。いるわ。狼、鹿、ガゼルかな。ガゼル。うん。なんか模様あんじゃん。あー、これは狐だったわ。狐だったわ。ある少年の密書。ねえ、そろそろここでの生活に飽きてるんじゃない？宿題をしなくていいのは嬉しいけど、外で目いっぱい遊べないなんて退屈じゃないか。そこでだ。お。仲のいい君らにだけ、秘密の抜け道を教えることにする。かっこいい。アホなふりしてるタイプの天才だ。この手の秘密の施設では、設計者が口封じのために閉じ込められることを恐れて、隠された抜け道を用意しているものなのさ。これに気づけるぐらいだからね、頭いいよ。そうね。少年。ゲーム脳なんだろうな。ゲーム脳なんだろうな。ヒントはこの部屋にある動物のパネルだ。それらを正しい位置に置くんだ。そうすると？なるほどね。パネル全部集めて、はめ込めばいいのかな？かな？被験者の日記。2002年12月24日、クリスマスイブ。イブって夕方以降らしいけどね。あ、イブニングだから。そうだな。確かにね、うん、イブニング。そうじゃん。前日全部言うんじゃないんだ。そう、前夜の夕方以降を指すらしいですね。豆知識、ありがとう。ここでの生活にも随分なんだ。勉強しろとうるさい大人がいないのがいい。けど友達がすぐいなくなるのは寂しい。毎日の健康診断や注射もめんどくさい。それさえなければずっとここにいたいんだけど。辞書ですからね。ね、今、いなかった？いたよ。いたね。鹿のパネル。しれ、バレないうちに。なんかあの壁も気になるよな。ねえ。あれ、なん、壁の紙。これ、被験者のみんなへ。ここでのルールはたった二つ。規則正しい食事。毎日の健康診断と注射。勝手に電話や外出をしないこと。うん、三つじゃん。あれルール三つなんですが、矛盾してません。騙されてる。あとは何をしても自由。もう、研究員たち頭おかしくなっちゃってんだろうな、これな。なっちゃってんのかな。二つ三つとかの判断できなくなってんじゃん。数字数えられなくなっちゃった。あとね、ベッドのところに一個あるんよね。左側かな？ほんとだ。鳥さん。いるなー。あー、でも、あ、うん。取らなきゃいけないね、鳥さんも。うん。こっち見るよね。ああ。で、今、あいつがいるところに、うん。うさぎもある。うさぎ？鳥はめ、あ、うさぎ取らなきゃいけないね。あ。うさぎ取って、そこに、鹿が。ああ！いた！バレました！自分から食らいに行っちゃったな。殺してーって。こんなところにいるぐらいなら殺してってなってる。もう、いや、ここの、こんなところも帰りたい。死にたい。さよなら。あ、ここからかーい。ここからかーい。っていうのは、あ、やばい。
ここはカットしないでおこうかな。え、嘘やめろや自分のピーヨン使ってるくせに。俺、ところどころで言うぞ。うわぁ、めんどくさい、編集が。何があっても。あぁ隠してると思うけど、言ってるもん。やばい、やばいって。ちょっと助けて、助けて。全部ピーヨン入れるからさ。とりあえず、これ4つ回収してさ。うん。まあ、セーブしに戻ってもいいんじゃないって思うけど。そうだね。殺されに行っちゃうし。うん、殺されに行っちゃうから。そこ、上の鳥と、右のウサギだね。まあ、バレないでしょ。バレるね。走っ、すぐ走って左。で、下駆け抜けても、もう、多分バレても大丈夫でしょ。よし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 。オッケー。セーブしようかな。うん、セーブしに行き。もういないからな、こいつ。ビビらせに来て、うん、諦めてるから。ちゃんお姉は、ほんとに、これ、多分ウイルス蔓延してるんだろうけど平気そうだもんな。うん、平気そうだね。うん。いや、扉ガシャガシャってやったら気づくと思うけどな。ね。誰かいるのってなると思うけど。うん、気づきもしないもん。耳栓されてるのかもしんないよ。あー、なるほどね。いやー。だから。うわー、もういや、ここカットして、すりゃいいでしょ。そっか。戻ってきた。そこ、左上からはめていけばいいんじゃない？そうだね。うさぎさんだね。うさぎさん。で、たぶん。たぶんこっち来るでしょ。あ、来るね。まあ、そんな難しくはないよね。うん、引き返してこなかったら。ああ、ちょっと待って、下向けない。あぶね。下で耐えたら。え、なんで見つかるの？気づくん、それ気づくんだ。え？すげえ。目いいな。結構目いいな。え？上行ってくれたらよかったんだけど。うん。上回っていいんじゃない？そうか。あ、今かな？でも、うん。今そっち側行けるから。で、鳥と。鳥。地下だね。で、開く。ここに用意すんの魔法だと思うけどな。ね。子供たちに気づかれると思うけど。そうじゃん。何やってんだ？なんかくぼみおかしいよってならないかな。え、これパズルじゃない？遊ぼうってなると思うんだけど。うん。なんか、すごい。あ、行っちゃったどこだろ、ここすごいなんか、かっこいい機械いっぱいベタベタここが秘密の通路か。え？何の音？いや、なんかいいんじゃん。やっぱ、フキ生きてるでしょ。生きてるっぽいね。うわー、すごい。試験報告書。2003年2月21日。バツ。これ死んだってことか。そうだね。被験体。035、12歳、男。抗ウイルス剤の投与から2日。筋肥大による軌道、閉塞、ね、閉塞だね、うん。呼吸不全。×被検体036、9歳、男。抗ウイルス剤の投与から1日。激しい嘔吐。皮膚には腫瘍あり。うん、お書いてない。被検体037、6歳、女。今朝搬入されたばかり。本日は精密検査のみ実施。明日より改良版の投与を開始。はいはいはい。で、改良版で成功したのか。うまくいっちゃったんだ。はあ、うん。うわぁ。あ、オートね。36はオートした。うん、あ、なんかあるね。研究員の指揮。なんだ、この騒ぎは。今朝、何を思ったか所長が、例のウイルスを使ったらしい。そこから生まれた奴は、もはや新種の生物。奴は周囲の研究員の殺戮を続けている。うん、好きになっちまったと。しかも、奴から二次感染した研究員や被験者まで同様と来た。なぜ死んでいないのかわからない。だが、何にせよ、彼らは中途半端に進化して自我を失い人を食い続けている。俺も、もうダメだ。部屋には鍵をかけたが、奴らが突入するか、俺の体力が尽きるか、時間の問題だ。いや、突入したんだろうな、これ。血出てるもん。
うん、したんだろうね、うん。食われたんだろうね。ね、なんかあるな。光ってね、フラッシュメモリーかな。おー。USB。ドングルキー。ドングルキー。そんな言い方するのこれ。初めて聞いた。ね。これ左あれか。あの、セーブポイントに繋がってるね。マジ？うん。内側から鍵、向こう側から施錠されてるみたいな。ところだから。やりました。勝ちました。え？ってことは、電子なんちゃらってことか。まあ、ドングルキーだろうね。そうだね。ドングルキー。鍵を開けた。お姉ちゃん！お姉ちゃん！ゆい、どうしてあなたがここに？いっぱいやって大変そう。お姉ちゃんが心配で、探しに来たの。割合おかしいよね。ね。ああ、ゆい、泣かないで。ごめんなさい、心配かけて。うん。大丈夫。お姉ちゃん、急いでここから出よう。急がないと、あの化け物が来る。化け物？そう。彼のことね。彼？まさかお姉ちゃんも、あの化け物の正体を知ってるの？ええ、もちろん。姿は違えど、間違いないわ。彼はあの時、私を助けてくれた。助けてくれた？助けてくれた？私は、幼い頃、とある山に侵されたの。病気になった子たちを連れてきてたってことか？え？そういうことか。なのか？病の名は、アルロビア出血熱。致死率 99% のウイルス性感染症よ。いろんな病院をたらい回しにされ、医者からも見放されて。私は秘密裏に、この地下研究所に運び込まれた。そうだったんだ。あ、起きたか。よかった。あ、じゃあちっちゃい頃のやつは私がやろうか。うん。おじさん、誰？彼こそが、私を病気から救ってくれた、アルロビアウイルスの研究者。石井義郎だった。素晴らしい。完全に治っている。ついに実験が成功したんだ。実験？そう。お嬢ちゃんが初めての成功例だ。これでようやく、あの子も浮かばれる。初めて君を見たとき、驚いたよ。似てるんだろうな。君は、私の娘に、愛子によく似ている。いや、本当に助かってよかった。私は、彼の実験の対象者だった。そして実験は成功した。幾人もの幼い死体の上に私が生き残った。そして彼の奥さんがそのことを知り、彼は一人ぼっちになった。かわいそうな人。私は彼の娘じゃない。どれだけ似ていたとしても。だから一緒にはいられない。だから、桜子ちゃんのことは危害加えなかったのか？加えなかったんだ。ああ。逃げましょう、ゆい。わかった。聞きたいことはいろいろあるけど、生きてここから出るのが先ね。どこかに道があるはず。探さなきゃいけないのか。そうだね。早くここから出ましょう。どこかに抜け道があればいいのだけど、バリケードの奥なのかな、通れるようになるのかな。うーん。あ、そこあんじゃん。あるやん。電子キー。あれ、まだ持ってる。あ、これもドングルキーか。おー、すげー、便利。鍵を開けた。開いたよー。ちゃんをね。じゃあ、吉郎マジで悪くなくない？悪くないじゃん。ただ救っただけよ。元々だって、うん、致死率 99% で、ほとんど死んじゃう子を救うために、うん。ワンチャン助かればいいっていう思いで治療薬作って投与してるだけでしょ。うん。ってことちゃんと話聞いてあげなよ。浮かばれねえ。それはちょっと浮かばれねえわ。そうだよ。かわいそうすぎる。ちょっ
と悪くないな。急に悪くなくなったな、吉郎。犯罪でも、なかったじゃん。だって医者が見放してんじゃん、そもそも。そうね。行くか。わあ。へえ、やだ。さあ、行きましょう。出口を探すの。え？あ。開けれんのかな、扉とか。全部ドングルキー使えんの？触れない。使えるわけじゃないわ。うん。左行くしかないのか。そうだね。ついてきてくれてる？これ。あ、そういうこと？ついてきてるのかな？そうだね。こう。お姉ちゃん。あー、セーブがある。あれは？セーブ見たことがあるわ。ここで記録ができるのね。道が塞がってる。どこか他に道はないかしら？ああ、何も反応しないんだ、ゆうちゃん。どこか上か。そうね、これエレベーター？エレベーター反応しない感じかな。もしかして、ようやくこれで、うわあ、なに？これは、これ何？人？あ！京子さん。顔だ、顔の部分だ。それじゃ、そんな、離れ離れ。ゆい！一体どこから？お姉さん、先に逃げて！でも、大丈夫、私もすぐに追いつくから。そんな、吐かない。まずいですよ。来ちゃった、まずい。通電してない。配電のスイッチは、これ動かすんだよね、きっとね。そう、動きながらだね。あ、なんとか、スイッチをオンにしないと。はい。はしごがある。どうやって行くの？は？ぐるって回って。うん。多分、道作ってくれるんじゃないかな。で、また回らなきゃいけない。そういうことねー。体から煙出てんじゃん。燃えとる。いや、これ一発でクリアしたらかっこいいのになぁ。それができねぇ。よかったなぁ。それができねぇ女なんですわなぁ。あ、じゃあここからは、何も言わずに。いやぁ進めてもらおうかな。やだぁ、ぐるっと回らなきゃいけないのは分かったから。うん。オッケーオッケー、こういうことね。あとは、階段登った後、ボタンを押してからどう移動するかが大事、うん。ちょ。今のは普通にアホ。頑張れ。頑張る。応援。俺は本来頑張れって言うだけだからね。そう。応援の声で何度でも私は立ち上がるぞ。いけいけ、そこだ、いけ、頑張れって言う。いや、これ、早送りできるのめっちゃありがてえ。ありがてえ。はい。そういうことだね。ぐるっと回れって言われてます。はい。ぐるっと回ります。違う、開く。ぐるっと回ります！危ない！怖い！ぐるっと回ります！危ない！間を登れんのかな？あ、登れないんだ。あ、よかった。助かった。早くスイッチを。うわぁ、右からも来てる。スイッチ。はい、開いた。ガソリンが！あら。あら！燃えちゃう！今度こそおとなしく死になさい！今のうちに、どこかへって、どこ？下。下？真下。あ、ゲームオーバーじゃないんか。あ、よかった。危ね。そんな、秒数短いって思って。巻き込まれたかと思ったわ。おお、まずい、早く脱出しないと。あそこ行けんのかな。行って、出て。え、どうやって行くの。回っていける。あ、あそこ行けるんだ。こうだ。うわあ、頑張って、死なないように。セーブがある、優しい。助かる。走るしかない。もうじゃあ死んじゃったんかな、今度こそ本当に。うわぁ、
いる、まだいる、しぶとい、まだ生きてたの。ゆいちゃん足元燃えてるけどな。ねえ、熱そうだよ。よいしょ、パイプ避けて、ああ、階段登って、ね、ちょっと待って、うわ、ちょ走れ走れ、助けて。うわ、やったか。それフラグなのよ。助かった。え、桜子ちゃんは先に逃げてんじゃない。あ、いたいたいた。ゆい、よかった。お姉ちゃん。お姉ちゃんと私は必死に走った。燃える館が見えなくなるまで。公園を出ると、見慣れたはずの街の景色が、やけに眩しく、懐かしく感じられた。お姉ちゃんが隣にいる。私の心臓は、ようやく落ち着きを取り戻した。BGM 全然落ち着き取り戻してないのよね。どんどん。あ、よかった。お姉ちゃんにまた会えてよかった。ごめんなさい、ゆい。私のせいで危険な目に遭わせて。私、軽率だったわ。私もある程度は予測していたの。あそこが危険な場所だってことは。彼が原因だってことも、ある程度は察しがついていた。でも、革新的な情報がつかめなくて、焦って踏み込んでしまった。お姉ちゃん。お姉ちゃん、もうこんなに危ないことはやめてね。もしまたこんなことになったら、私は、ええ、ゆいが助けに来てきて、助けに来てくれてよかった。嬉しかった。本当にありがとう。今思うと、なんであんなことができたのか、私にもわからない。でもお姉ちゃんがいなくなると思うと、一人になると思うと、途端にとても怖くなって。お父さんとお母さんは？いないのか？いないのか？一人になるってそういうことか。ことだよね。だよね。え？館に入ってからはただ必死に行動してた。まるで何かに取り憑かれたみたいに。おや？そう。幸せだよ、私。ねえ、こんな言葉を知ってる？本当の上は、アフリカのような、開発途上国にはない。東京やニューヨークのような大都会にこそある。え？誰にも愛されないという上が。お姉ちゃん。奴がああなったのは自分自身のせいよ。お姉ちゃんが気負うことじゃない。ゆい。ありがとう。自業自得って言ったらそれまでなのかもしれないけど、なんか。なあ、家庭を知っちゃった以上はそうとは言い切れないんだよな。そうだよね。お姉ちゃんは記者を辞め、別の仕事を始めた。受験生になった私は、日々勉強に励んでいた。ん？中学生だったってこと？じゃない？わあ。あれから私とお姉ちゃんの生活は、平穏そのものだった。でも、私は未だに、あの日の夢を見ることがある。恐ろしい光景にうなされ、汗びっしょりで飛び起きるたび、私は鮮明に思い出すのだ。あの館で体験した出来事、間近に迫る死の世界、そして脳裏に焼き付いたあの斧を持った鬼の姿を。時々、お姉ちゃんが言った言葉を思い返す。本当の上は、アフリカのような、第三世界にはない。東京や、ニューヨークのような、大都会にこそある。孤独感、寂しさ、不安。それは時に、周りを見えなくさせる。そう。もしもたった一人の家族である、お姉ちゃんがいなくなってしまったら、私も、あの人のようになるのかもしれない。いや、
それはきっと、私だけじゃない。愛するものをなくし、愛した人が離れていき、誰からも愛されなくなった瞬間、人は壊れ、そして変わってしまうのだ。あの化け物のように。もしもし、どうしたの？お兄さんがいなくなった？今どこにいるの？公園。終わってないじゃん。ああ。もしもし？もしもし？切れた。まさかね。同じ状況じゃん。ゆいちゃんと。いやー、アルドビアウイルスを利用しようとする第二のスタッフ。いるんだろうね、スタッフ。いるんだろうね。まあ、でも、ゆいちゃん大丈夫でしょ。うん。あの、ラブクッションあったし。愛はあいつが与えてくれるでしょ。そうだ。最終的に。かっけえんだけど？かっけえ。終わったー。終わったね。はぁ。よかった。なんだろうなぁ。うん。なんか、桜子ちゃんの発言も発言で、うん、ちょっと意味深なんよね。ね、引っかかるとこ結構あるんだよな。うん。なんか、逃げ切らん感じがした、すごい。うん。あ、タイトル画面戻っちゃった。へぇー。毛量の住む家。クリアしね、これ最初タイトルコールするんかなと思ったら、読まなかったもんね。読まなかった、読めなかったから。読めなかったから読まなかったっていうことが、あの、途中でね、バレちゃったんですけど。うん、バレましたね。なんて読むんだまあ、教授棟に繋がってんだなってことがすごい分かったし。うん。なんなら、お兄さんがいなくなったっていうのって、カンナちゃんが、もう研究を始めたとかってことなんかなって思ったんだけど。その家で、引き継いで。いや、でも、カンナちゃんは、一人娘だよ。一人娘か。うん。だって写真三人だけだったし。確かに。いや、お兄さんがいなくなった人はまた別の人で。あー、なるほどね。そうそうそう。もう、そこで研究してんのかなって。研究自体はその一年後に始めちゃってんのか。あー、でもそっか、そういうことなんのかな？じゃないかな。いやー、吹きをやったことでさ、館に訪れて、なんかそのウイルスを見つけてこれだと思ったっていうのが全部繋がってさ。うんうんうん。なるほどだって。順番間違えたなってなったね。でもどっちが先なんだろうね。あ、でもそう考えたら、うん、あれか、フキ教授とっていう繋がりがあるのかな、うん、ウイルスの。なんじゃないかな。で、そっかそっか。フキ自体も本当に死んでなくって、うん、生き残ってたからあそこで出てきたのか。うん。いや、これ作品で繋がってるって思うとめちゃくちゃ面白いな。面白いね。ねえ。今回はたまたまその、お互い教授と先にやってたから、うん、あ、そこで繋がってたのねっていう、こう、違う見方の発見の仕方がね。うん。できたね。吹きの方でできたかな。そう。いや、吹きやった後に教授とやったら、あ、ここでこうなるんだっていうのがそこでわかるんだろうけど、うん、そう。アルドビアウイルス知ってるみたいな。そう、聞いたことあるぞみたいな。でもまさかね、吹きにもアルドビアウイルス出てくるとはマジで全く思ってなかったから。思ってなかった。うん、そう。だから、単純にその、コラボ出演的な吹きだったのかなって思ってたの。うん。その、吹きが最初に出てて、うん、今回、新作として教授とか出てるから、うん、なんか、コラボ出演吹きみたいな感じかなって思ったら、うん、まさかのウイルスつながり。ねえ。面白かった。面白かった、普通に。だし、そこまでびっくり要素がなかったのがすごいありがたかった。教授棟の方がびっくりしてんじゃん。そうかもしんない。まあ、もともとでも、第一作だもんね。うんうんうん。吹きが。吹き、音的で教授棟だもんね。うん。なんなら私は音的が一番怖かったです。一人だもんね。うん。唯一一人だね。体験版はほら、教授とは一人でやったんだけど、うん、ちょっとね、無理だなと思ったから。折れてんじゃん。まあ、じゃあ次は一人で、うん、やってもらって。いやー。呼ばないでもらえると。呼びたいです。助かりますけど。
まあ、その時のね、ホラーゲームにどれぐらい慣れてるかによるから。うん。まあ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 。慣れろ。頑張ります。だとしたら慣れてください。はい。ということで、ズッキーと二人でクリアなんとかできましたので。できました。はい。ズッキーのね、チャンネルも概要欄に貼っておきます。ありがとうございます。はい。では、お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。こんなぬるい終わり方でいいのかな？